今でこそ日本でサラダは普通に食卓に並んでいますし、肉食中心だったパラグアイで野菜が食べられるようになり、普及したのも日系人が野菜を作って広めた影響だと言われていますが、このクッキングノートが書かれた時代はサラダというものは日本でもまだそこまで一般的ではありませんでした。当時はおしゃれな食べ物だったのですね。見た目もこのトマトカップサラダのように野菜そのものをカップにするなど、いろいろと工夫がなされていました。はい、今日はクッキングノートの157ページ、トマトカップサラダを作りたいと思います。こんな可愛いトマト、ジャイカで売ってましたので買ってきました。で、ゆで卵を茹でときます。塩茹でにしますので、お湯に塩入れて、はい、パスタ茹でます。りんごを半分切ります。トマトこれぐらいかな。捨てるのはもったいないので、くり抜いたのも取っときますね。トマトジュースかなんかできますね。全部は取んなくていいと思います。ある程度中に入るようになればいいと思います。こんな感じ。もういいですね。はい、りんごと干しぶどうと茹でたパスタ、少しだけ塩を振って、マヨネーズ、こんなもんかな。混ぜます。クッキングノートには書いてませんけど、卵黄だけ使うのもったいないので、卵黄を取り出して白身は白身で細かく刻んで、サラダの中に入れちゃいましょう。入れなくてももちろんいいです。レシピでは入れてません。
もったいない。その分マヨネーズ足します。入れていきます。サラダの歴史は古く、新約聖書の時代に遡ります。塩という意味のサルからサラーレという塩を加えるという意味の言葉がサラダという名称になっていったようです。当時からサラダは体にとても良い食べ物として認識されていました。肉食中心だったパラグアイも日本からの農業移民の影響で野菜を食べるようになって健康になり、平均寿命が伸びたと聞いています。しかしそういう日本も生野菜を食べる習慣は近代になってからのようです。野菜を作る衛生環境が今ほど清潔でなかったため、害虫や凝虫などの寄生虫があって生野菜を食べることは敬遠されていました。衛生面の管理がなされるようになり、サラダが一般家庭に広く食べられるようになったのは、実にちょうどこのクッキングノートが発刊されて 2,3 年ぐらい経ってからなのです。マヨネーズ以外にドレッシングも売り出され始め、さまざまな野菜が食べられるようになりました。もう1個分作れますね。これは後でジューサーでトマトジュース、私は砂糖でトマトジュース作るんですけど、日本では砂糖っていう人もいるし、塩派の人もいるし、砂糖派の人もいますね。これ入れます。卵の黄身を上にこしていきます。な感じですね。はい、あとお皿にこれを盛り付けます。はい、トマトカップサラダの完成です。